してんな。体操どうする？マジで。ガチっとる。いいんじゃね？微妙にメンツブレですけどね。まあいいね。なんだ？やっぱこっち来てよかった。惜しかったかも。まあでもほらこんな感じでね、障害物はクリアできちゃうんで。いいじゃんこれ。はははんでちゃん。